皆様こんにちは。初夏の風が気持ちいい今日この頃、いかがお過ごしでしょうか。ペロと申します。ただいま、朝の9時。天気は曇り。福岡空港へ向かっております。窓からは福岡アイランドシティ、そして香椎駅周辺が見えます。今回は1泊2日、佐賀県の唐津市で過ごしたいと思います。少し前に大分県の日田市に行っていたのですが、山々で咲いていた藤の花がめちゃめちゃ綺麗でして、いろいろ調べると4月末から5月にかけて、唐津城の藤の花が綺麗に咲く時期らしいです。1年前にお邪魔した佐賀県唐津市ですが、食事が美味しかったので今回も楽しみです。だいたい食事をしているマイペースな動画ですが、最後までお付き合いいただければ幸いです。また数ある旅行動画の中からこの動画をご覧いただき、誠にありがとうございます。どうぞよろしくお願いいたします。無事到着しました。ANA の皆様、安全かつ定刻運航感謝いたします。それではレンタカーを借りに行きます。借りました。唐津へはこんな感じで行きます。だいたい1時間ぐらいのドライブです。都市高速に乗って、画面左手にはヤフオクドームと、ヒルトン福岡シーホークが見えます。西九州自動車道へ接続します。西へ走ります。次は国道202号線に接続しまして、みんな大好き、福岡県糸島市へ入りました。かき小屋とか久しぶりに行きたいなぁ。唐津市へ入りまして、浜玉町浜を左折して、浜玉町浜。声に出して読むと語呂が気持ちいい地名ですね。虹の松原です。虹の松原ですが、長さ 4.5km、幅 0.5km、約100万本の黒松が群生しているようでして、17世紀に唐津藩初代藩主の寺沢広隆さんが植林を始めたとのことで歴史を感じます。今日は曇り空ですね。雨も少し降ってきました。唐津城が見えます。明日は晴れることを祈って明日、藤の花を見に行きたいと思います。さて11時過ぎですが、何を食べましょうかね。お、こちらのお店は確か、呼子のイカが食べれるお店ですね。イカ池作り午前にしました。イカは後で来るみたいです。イカシューマイ、お味噌汁、冷たい乳麺、ご飯、煮物、茶碗蒸しです。それではいただきます。初手はお味噌汁を。しっかり出汁を感じるお味噌汁です。なめこも美味しいです。煮物もこんにゃくがプリップリです。出汁が染みて美味しいです。イカが到着しました。クリスタルのように美しいイカと、厳かでごつい器がまさに美女と野獣。こいつ、動くぞ。イカの種類はケンサキイカとのことです。ワクワク。おお、噛むとコリッとして、舌触りはねっとりしていて、そしてイカの甘みが口に広がります。唐津に来てよかったと私の心は満たされました。一口食べると止まりません。お手洗いをお借りした時にこんな感じでいけすがありました。こんな元気に泳いでいるイカなので、これは新鮮なわけですな。ではイカシューマイを。カニスみたいなお酢につけまして。ホクホクしてるけどコリコリしている。
イカとシューマイがお互いの良さを引き出しているイカシューマイです。一口で食べたことを激しく後悔。ゲソは天ぷらにしていただきました。まずは塩でいただきます。衣がカラッとイカがもちっと。食感も素晴らしいのですが、塩でイカの旨味がめちゃめちゃ引き立ちます。天つゆにつけて、もっちりした食感が主張されて、そして天つゆの中の生姜が爽やかです。軽い天ぷらで何口でも食べれちゃいます。からの緑茶が最高です。美味しゅうございました。ごちそうさまでした。いやー美味しい一食目で幸せです。少しドライブしましょうか。ハンバーガー屋さんがありました。プレミアム佐賀牛バーガーを買ってきました。ごしろの調子が悪くて動画が撮れていなかったので静止画で失礼いたします。このパティがハンバーガーのパティというよりはハンバーグ単品で食ってるような破壊力でした。肉々しくてそして柔らかい。ソースは照り焼きとテキサスと選べるようですが照り焼きにしました。私好みの甘いソースです。野菜はレタス、玉ねぎ、トマト。レタスのシャキシャキしていて、トマトのみずみずしさがジューシーに感じます。甘い照り焼きソースをバンズが染み込んで、バンズが甘辛くて美味しいです。次はテキサスソースも食べてみたいです。ごちそうさまでした。さてさて、まだお昼の1時過ぎで、ホテルのチェックインまで時間がありますね。15分くらい東へ走りまして、一瞬唐津にある競艇場で遊ぼうかと思ったのですが、慣れないギャンブルするのも負ける気しかしないので、ここに来たかったんですよね。それではお風呂に行ってきます。気持ちいい温泉でした。持ち帰りの温泉売ってるとか、筋金入りですなぁ。少しだけ温泉のレビューを。内湯はでっかい岩風呂とヒノキ風呂。外湯は水風呂と露天風呂と直径2メートルぐらいある、でっかい桶風呂。この桶風呂が座り心地よくて、気持ちよかったです。サウナですが3段になっていて、一番上段に座りました。温度計は置いてないですが、体感103度ぐらいかな。なかなか汗が出まくるサウナでした。露天風呂のエリアに空冷用の椅子もあり、気温は18度なので気持ちよく整いました。サウナ利用時のお尻に敷くマットは毎回交換して使える贅沢仕様。あとこんな展示スペースがあって、ユーリオンアイスっていうアニメの聖地とのことです。入湯料は650円と良心的。利用している人たちのマナーも良くて、毎日通いたくなるような地元愛に溢れた素晴らしい温泉でした。あれ、こんなところにいでちゃんぽんさんが。特製ちゃんぽんの小盛りにしました。いただきます。まずはスープから。コクがあって濃厚な豚骨スープではないでしょうか。サウナ後の私の体に染み渡ります。麺もいただきます。中太麺で濃厚なスープに絡めると、ツルツルした麺が美味しいですね。キクラゲはコリってして、麺とキクラゲを一緒に食べると、ツルツルとコリコリで食感の濃淡が楽しいです。あと予想していましたが、小盛りだけどこれは小盛りじゃないですね。めちゃめちゃボリュームあります。具材はキャベツ、もやし、キクラゲ、かまぼこ、厚揚げ、玉ねぎ、豚肉かな。個人的にはこちらのちゃんぽんの一番の強みは、この野菜の多さですかね。食べているといろんな食感と味がして、それがスープと絡んですごい満足度が高いです。あと今カウンターに座って、
ちゃんぽんいただいているのですが、めちゃめちゃ広い厨房がオープンで、豪快に作られているちゃんぽんを見るのも楽しいですね。ごちそうさまでした。おっともう昼の3時過ぎなので、ホテルへ向かいましょうか。右手に見えるのが JR 唐津線。今いる場所が虹の松原の南側になるのですが、景色が良さそうな路線ですなぁ。到着しました。チェックインしてきます。それではお部屋チェック。電気がつきました。綺麗なお部屋ですね。テレビ、デスク。ベッドはダブルサイズ。椅子とテーブル。空気清浄機。外の景色は、目の前は松浦川。右手に虹の松原。左手には唐津城も見えます。それでは朝から動いて、今日は少し眠たいので、お休みさせていただきます。おはようございます。夜の8時半です。少し寝すぎました。画面奥に青白く光るのは唐津城です。ちょっと寄ってみます。医療関係従事者の皆様へ感謝の気持ちを表し、唐津城をブルーでライトアップしているみたいです。佐賀駅に来ました。晩ご飯はずっと前から行きたかった、お店を予約させていただきまして、佐賀駅から1分ほど歩きます。いろんなお肉が美味しく食べられるお店みたいです。魚は一切置いていないストロングスタイル。ワクワク。唐津の夜に乾杯。まずは生活習慣病予防のためお豆腐から。あっさりしていて、いい前菜です。今日みたいに雨上がりの後、湿気がある日は一層美味しく感じます。薬味の生姜も上品な後味です。今里牛の炙り焼き、ハーフ。うおー、香ばしくて、そして舌の上でとろけるような。シンプルな料理ゆえに、牛肉の旨味がダイレクトに伝わってきます。めちゃめちゃ美味しいのに、私の語彙力の乏しさが悔しい。大好きな玉ねぎもいいアクセント。今里牛ってハンバーグでしか食べたことないのですが、焼きで食べてもめちゃめちゃ美味しいですね。今里牛の炙り、ユッケと筋肉の煮込みが到着。こんな美味しい今里牛で、しかもユッケとかめちゃめちゃ期待しちゃいます。混ぜ混ぜしてタレも放り込みました。ラー油っぽくて、甘みのある醤油っぽさもあるタレが、少し炙られたユッケとめちゃめちゃ合いますね。こんな美味しいユッケを独り占めできてめちゃめちゃ幸せです。牛すじ肉を、とろっとろに煮込まれていて、口の中でとろけていきます。白ご飯を丼で欲しくなるぐらい、美味しい牛すじ肉。そして生姜がめちゃめちゃ爽やか。ここで馬刺しが到着。赤身の馬刺しを注文しましたが、たてがみもいらっしゃいます。ワクワク。まずは赤身のみで。さっきの今里牛の炙りは油の甘みと肉の旨味のバランス型でしたが、これは赤身肉のさっぱりしっとりした旨味を感じれるお肉です。甘いお醤油と合いますなぁ。お次はたてがみも一緒に。これは、油が美味しいのにあっさりしているたてがみです。赤身のしっとり感とたてがみの油の濃厚さのハイブリッド馬刺し。
ここでも生姜がめちゃめちゃ爽やかな風味。ここで少し休憩を。私基本的に旅行の時にお店の人とお話とかあんまりしないんですね。内気な性格なのと口下手なので、何を話したらいいか、わからなくなっちゃいまして。なのですが、こちらのお店の大将めちゃめちゃ気さくで軽快なトークに癒されました。伊万里牛のホルモン炒めです。ピリ辛な味付けですが、ホルモンはプルプル。島町か丸町だと思いますが、臭みがなくて、噛むと甘くて。キャベツが歯ごたえあって、そしてホルモンと一緒に食べると美味しいです。最後は伊万里牛の寿司でフィニッシュ。お肉の断面が芸術的です。噛むとお肉の存在感がすごすぎて、シャリより分厚いのではないかと。お腹減っていたら、10貫ぐらい食べれちゃいそうです。玉ねぎとネギもシャキッとしていい仕事しています。肉祭りで楽しくて美味しい料理でした。ごちそうさまでした。いやー美味しかったです。伊万里牛の水を楽しむことができました。少し散歩します。呉服の縁結び通りというらしいですが、照明がおしゃれな小道です。夜の10時なので、どこも閉まっていますね。それでは、車に乗って帰りたいと思います。ホテルへ到着しました。おやすみなさい。おはようございます。朝の10時です。今日は夕方の飛行機で帰るので、もう少し、唐津界隈をうろうろしたいと思います。実は視聴者の方に教えていただいた行きたいところがありまして、こんな感じで204号線を北西へ向かいます。鎮西町に入りました。伊達政宗陣跡という交差点を左折します。名古屋城跡とか桃山天下一など戦国時代の風を感じる地名が多いですが、豊臣秀吉が朝鮮出兵する時の拠点が名古屋城跡だったみたいですね。そろそろ到着です。こちらの岬でイカの市や干しが食べれるみたいでして。それでは食事の前に少し散歩します。ものすごく綺麗に整備されている歩道です。あれ、あのモニュメントは。与論島でも同じようなのを見たような気がしますな。先っちょまで行ってもよかったのですが、意外と距離がありそうなのと、お腹減ったので駐車場に戻ります。席が空いていそうなお店に入りましょう。まずはサザエを焼いたやつを。朝からですがウーロン茶で乾杯。4つで500円とかめっちゃ安いんじゃないですかね。コリコリとしていて、そして塩の香りがして、先っちょの内臓みたいなところの苦味もほのかでいいですね。もっと苦いイメージだったのですが、これは実はサザエ苦手な自分でも美味しく食べれます。そして楽しみにしていたイカの市や干しを焼いたやつです。タレと塩を選べるみたいですが、塩にしました。どんな味かなって思っていたのですが、柔らかくて、でも少し生っぽさも残っていて、プリプリしている食感と、イカの風味がめちゃめちゃ美味しいですなぁ。旨味が凝縮されたようなイカの市や干しです。七味マヨネーズつけると旨味がブーストします。美味しかったです。
ごちそうさまでした。キャンプ場があったり、ビーチで遊んでいる子供たちがいたり、高校生が化粧水売っていたり、地域の皆様の憩いの場って感じですね。それでは唐津城へ向かいますか。朝は米食べないとお腹減っちゃいますね。渋いお寿司屋さんがありました。六門線。真田家の家紋かな。特上握り寿司にしました。このクラシックなスタイルのお寿司いいですね。どのお寿司も美味しかったのですが、上段の穴子、カンパチがめちゃめちゃ美味しかったです。今11時半くらいなのですが、めちゃめちゃ予約や出前の電話かかってきていて、地元の人気のお寿司屋さんって感じでいい雰囲気です。丼物や定食もたくさんメニューにあって、カツ丼美味しそうでした。他のお客さんは、ちゃんぽんを頼んでいる人が多いような気がしましたね。最後は大好きなマグロの2貫をいただきまして、ごちそうさまでした。それでは唐津へ戻ります。20分ほど走って、唐津市内へ戻ってきました。警察署の前を通過して、唐津城の駐車場に来ました。それでは唐津城に行きましょう。地下を通るみたいです。マップがあります。上段まで231段。エレベーターですか。私週3で筋トレしていますが、高低差に弱いのでエレベーターに乗ります。エレベーターを降りまして、めちゃめちゃ綺麗な景色です。500円払ったら天守閣に登れるみたいです。階段を登っていきます。なんとか最上階へ到着。東側ですが、虹の松原を上空から見ることができます。天橋立みたいに美しい景色です。南側は唐津の街並みを一望できます。それでは天守閣を出ます。天守閣と1階の間には唐津の歴史を学べるミュージアムや、唐津焼が飾ってあるフロアがありました。撮影禁止なのでカメラは回していませんが、味わい深い唐津焼がかっこよかったです。それでは藤の花を見に行きましょうか。春らしく、ツツジの花も綺麗に咲いています。立派な天守閣です。これが4月下旬から5月上旬にかけて見頃と言われる藤の花ですか。樹齢100年を超えるらしいですが、紫色のシャワーが天守閣と合います。逆光でも美しい。晴れてくれてほんとよかったです。スマホでも撮影してみました。駐車場へ戻ります。下りの階段は得意なのでエレベーターを使わずに歩きます。それではぼちぼち、福岡空港へ向かいます。と、その前に行きたいところがありました。視聴者の方に教えていただきました。淡雪まんじゅうを買ってきました。帰りの飛行機の中で食べたいと思います。虹の松原を通って福岡空港へ行きます。少しこの尺を利用して淡雪まんじゅうのレビューを。白い見た目は浜辺に打ち寄せる波をイメージしたとのことです。小さい見た目ですが、口に放り込んで噛むと淡雪の名のごとくすごい柔らかいです。もうですね。メレンゲみたいにふわふわ。ちょっと顎に力を入れると歯にめり込んでいきます。中はこしあんがこれでもかと詰まっていて、甘すぎない上品な甘さ。私はタリーズの缶コーヒーを合わせましたが、緑茶と飲むとまた格別なのではないでしょうか。美味しすぎて8個一気に食べちゃいましたね。8個入りで850円だったと思いますが、めちゃめちゃ美味しいお菓子でした。
諏訪神社の横を通っているのですが、こういった何気ない街並みが、すごい雰囲気いいんですよね。西九州道に乗りまして、都市高速へ接続します。福岡空港出口で降りまして、レンタカーを返却します。福岡空港へ到着しました。まずは、問答無用で展望デッキへ来ました。福岡空港はターミナルが1個なので、いろんな航空会社の飛行機が並んでいて、仲良しな感じがして、この展望デッキ、北側が好きなんですよ。せっかくなので、あと一食何か食べたいですなぁ。あれ、こんなところに、いでちゃんぽんさんプロデュースのカツ丼屋さんが。至福のカツ丼、温玉ご飯大盛りにしました。なんという美しいカツ丼なのでしょう。いただきます。まずはスープで胃袋の様子を伺います。いい具合に小腹が空いていて、準備 OK です。それではカツ丼を、序盤から温玉を潰していきます。卵の黄身の洪水でびしゃびしゃです。おー、甘めの出汁に少し薄いとんかつがすごいジューシーです。ご飯がめちゃめちゃ進む味付け。食べやすいサイズにカットされているのも、非常にありがたいです。とんかつもさることながら、半熟の卵と温玉のコンビネーション。一口食べると2種類の卵が味わえます。これもめちゃめちゃご飯が進む味付けです。カツ丼と卵丼。一杯で2度美味しいカツ丼です。後半戦は少し七味唐辛子を入れました。甘い出汁にピリ辛の七味がアシスト。そして三つ葉が初夏のような爽やかさ。ラストスパートしまして。美味しかったです。ごちそうさまでした。それではあとは飛行機に乗るだけですね。今回は通路側の座席ですので、背景を唐津城へ変更して、少しだけレビューをさせていただきたいと思います。1年ぶりの佐賀県唐津市でしたが、めちゃめちゃ美味しい旅になりました。イカ、バーガー、お肉、イカの一夜干し、ちゃんぽん、寿司、カツ丼。自分が大好きな料理が、どれも美味しくて幸せでした。初日は天気に嫌われまして雨模様でしたが、2日目の今日は晴れてくれてよかったです。当初の目的の藤の花も、いい天気で見ることができました。上品な香りと高貴な紫色の花がめちゃめちゃ綺麗でした。去年の唐津旅行の時にもレビューの時に私言っていたのですが、唐津は博多から車で1時間ぐらいで、自然が豊かで街が渋くて、めちゃめちゃ住みやすそうな街ですね。あと波戸岬と淡雪まんじゅうの情報をお教えいただいた視聴者のお二方、ありがとうございます。イカの一夜干しも淡雪まんじゅうもめちゃめちゃ美味しかったです。この場を借りてお礼を申し上げます。それではそろそろお別れの時間ですね。いつも最後まで動画をご覧いただき、誠にありがとうございます。青い空と流れる雲と、唐津城天守閣。そして風に揺れる藤の花とともに、失礼いたします。次回もお会いできれば幸いです。最後までご視聴いただき、ありがとうございます。もし動画が面白ければ、チャンネル登録、お願いいたします。